田端にいるんですけどね、田端の駅北口改札にあるところにいます。まあ、アトレがあって、まあ、ビルができたんですけどね、まあ、この周辺田端に今日用事があるんでね、来ます。降りるのは初めてかな、もしかしたら車で通ったことあるかもしれないけど、駅で降りるのは初めてです。で今から、ちょっとこの、周辺を散策しようと思います。で今救急車がねちょうど来ましたね。でそこにパチンコ屋があって、そっちのビルの中にいくつか入ってますね。田端駅前クリニックとか、東京女子医科大の東洋医学研究所クリニックで、アトレがあって、あ、この中にもお店入ってるんですけどね。でこれが橋田端のふれあい橋というところです。ふれあい橋ナンパでもできるのかな。まあこんな感じです。北区ということでね、あんまりこの北区とか池袋より北区ってあんまり来たことなかったので、最近巣鴨とか田端なんかもそうですけど、あとは駒込とかね、あの辺り結構行ったりしてます。で今ね歴史と文化の散歩路ってことで見てるんですけどね、今現在地がこの田端の駅です。この周辺に結構いくつかあって、田端の、文土芸術家村資料展示施設予定地か、まだできてないんだよね。で中里遺跡と明治通りがそっちだな。で、山の手で駒込の方にも近いんですけど、ね、駒込の周辺って結構ありますね。妙義神社とか東道家の、東門、あとは旧古川庭園とかね、その辺りもちょっと見どころがありますよね。平塚神社かな。でまあこの周辺はあんまないのか。でも一応この周辺が田端の、八幡神社東閣寺、まあ、神社仏閣があります。で稲荷神社もありますね、その地域のね。で今ふれあい橋の上にいるんですけどね、座ってます。なかなか落ち着いてますね、なんかいい子がいねえかなっていう出会いのね、触れ合いができる橋なのかと思って期待してるんですけどね、あんまりいないですね。